なんたって俺は勇敢なる海の戦士だからな。俺の名はキャプテンウソップ。水神とか言ってよ、実は変な妖怪じゃねえのか。なんだどこのクソ親父。だまオラオラドケドケドケ。カゴメを助けるのが先だ。ここでは龍崎と呼んでください。矢上ライト君に捜査協力してもらうという方向で行きます。その通りです、ライト君。私たちも第二のキラだと見ています。わし、なんか忘れてることがあるんじゃが、クマの。はい、ドン、出た。ナオトメガネ客なんしてよい。翼くん、本当か。おい、入部許可するぞ。勝負はこっちの勝ちだぜ。約束通り、うちがグランドを使わせてもらう。親父、この世に魔法なんて、なんか寒気が。どこの誰だか知らねえが、おかげで眠気が覚めたぜ。3年2ヶ月といっても、あの時とは二人メンツが違うね。団長が密かなこと怖がってるいうか、許さないよ。なんだ強いな。なんだ兄者かよ。俺も兄者。右投手には左打者が有利だっていう、ある意味セオリー通りじゃないですか。なんで初球がアウトローと言い切れるんだ。特殊のためにも絶対勝つぞ。奴気分次第で道具を使う。自販機をぶん投げたり、ガードレールをひっぺがしたりしてね。ついでに言えば、車やバイクも投げ飛ばします。ユニフォーム見りゃわかるだろう。後ろのボール拾ってって言ってんだよ。ドラクマックス。迷惑をかけるな、私は。これからエラムにどう報いたらいいんだろう。この橋の向こう側がすぐにペシャワールだというのに。